フィギュアスケートグランプリ GP シリーズ第6戦 NHK 杯最終日28日大阪東和薬品ラクタブドーム。女子はピョンチャン五輪6位でショートプログラム SP1 位の坂本花織20イコールシスメックスイコールがフリー1位の 153.91 点合計 229.51 点で GP シリーズ初優勝を飾った。2年ぶりの V をかけて全日本選手権12月25から27日長野に挑む。得点を見た坂本はうおーと思わず叫んだ。国際スケート連盟 ISU 非公認ながら自己ベスト 223.65 点を上回る 229.51 点という高得点。出せるものは全部出せた。このフリーをノーミスで滑ったらこんなに点数が出るんだなと実感できた。18年に初めて全日本女王に輝いた思い出のリンクで初の GP シリーズ優勝を手にした。2期連続のマトリックスを完璧に演じ上げた。フリップ、トーループの連続3回転を含む全ジャンプを成功し、ステップとスピンは全て最高難度のレベル4を獲得した。新型コロナ感染拡大による自粛期間中の取り組みが形になった。リンクが使えない時間を体作りに当て、苦手の体幹トレーニングに加え、毎日1時間走りまくった。昨年は GP シリーズで表彰台に上がれず、全日本は6位止まり、試合の時に悔しい思いをしたくないから頑張ろう。今、きついけど、試合の時に笑顔になれるように頑張ろう。手を抜きそうになるたびに言い聞かせた。4分間全力疾走のハードなプログラム。昨季は後半スタミナ切れを起こすことがあったが、今季はリンクからはみ出しそうになることも。最後まで迫力ある演技をやり遂げる体力がついたので、そのあたりが去年よりも認められたのかな。豪快なジャンプに注目が集まりがちな坂本だったが、芸術面を評価する演技構成点で5項目中4項目で9点台を揃えた。ピョンチャン五輪後、4回転ジャンプの習得を試みた時期もあったが、今は自分の最高の構成を磨くことにシフトした。日本女子のエースで全日本連覇がかかる紀平梨花18イコールトヨタ自動車イコールにフリーは 0.81 点差、合計は 3.61 点差に迫った。 SP での取りこぼしがなければ230点は絶対に超えられる。全日本ではやったったぞと言えるようなパーフェクトな演技をしたい。2年ぶりの女王返り咲きへ自信を持って向かう。高木めぐみ、坂本花織。坂本花織2000年4月9日、兵庫県生まれ、20歳、シスメックス所属。3歳で NHK 連続テレビ小説のてるてる家族を見て、フィギュアスケートに憧れ、4歳で競技を始める。18年4大陸選手権優勝、ピョンチャン五輪6位、同年の全日本選手権優勝、19年世界選手権5位、特技は水泳、折り紙、158センチ、